も応援してくれてありがとうございます。台湾に来て初めてのお仕事なんですけれども、3日目皆さんにとても大切にしていただいてすごく幸せです。これからも皆さんにいろんな奥田咲を提供していけたらなと思っています。これからもいっぱい応援してください。バイバーイ。